美味しそうだから食べるの楽しみだな。あら、ああ、腹が減ってきてしまったんだな。え、そっち？もう。まったく、ルカは相変わらずだな。ん？ルイ？さっきから考え込んでいるようだが、どうした？すまない。ちょっと気がかりなことがあってね。ああ。食べ物は確保できたけれど、水を見つけられなかったのは痛いな。水か。浜辺に設置した蒸留装置では、ほんの少しずつしか水を集められない。だから、この森で水源を見つけるのが一番良かったんだけれど。だからこの森のどこかに必ず。ん？なんだ？どうした？そこ。獣道があるみたいだ。ん？本当だ。小さい動物が通ったようなそんな跡があるな。もしかしてお猿さんたちかな？おそらくそうだろうね。みんな、少し寄り道をさせてもらってもいいかな。この獣道の先に水源、もしくは水源を見つけるための手がかりがないかどうかだけ確かめたいんだ。ああ、これがきっと今日この森で水を探せる最後のチャンスだ。行くしかないだろう。水があるのとないのとじゃ状況が天と地ほども変わるしな。うん。よし、あまり時間はかけられない。急いで出発しよう。そうね。そうだね。ああ、これだけの目があれば何かしらの手がかりを見つけられるはずだ。うん、絶対見つけるぞ。そういえば、よかったね、ルイ。ん？何がだい？食べ物のこと。ほら、猿たちが果物をくれなかったら、ルイ、バナナ以外に食べられるものがなかったでしょ。まあ、そういえばルイは野菜が嫌いだったな。そっか、みんなで取った山菜もお野菜に入っちゃうんだ。いや、野菜を口にするくらいなら断食を選ぶよ。僕の分の食料が浮いて一石二鳥だしね。おい、お前は笑顔で何を言っているんだ。ルイ、お前はワンダーランズショータイムの大事な演出家兼役者なんだ。何かあってもらっては困る。だから野菜を食べねばお前が死ぬかもしれないとなった時は、俺が責任を持ってお前の口に野菜を叩き込んでやろう。気持ちはとても嬉しいんだけどね、司くん。その場合、体は生き残っても僕のハートが砕け散って永遠に目覚めないかもしれないよ。お前、どれだけ野菜が嫌いなんだ。今言った通りだよ。ん？むむむむ！ M 君？
もしかして何か見つけたのかい？うん、今鳥さんがあの茂みの中に降りたみたいなの。木の枝ではなく茂みに？もしかして。寝かしたぞ、エム。本当にお手柄だよ、鳥たちの水飲み場を見つけるなんて。レイ君、これでお水は大丈夫？ちょっと大きな水たまりくらいしかないけど。ああ、量としては問題ないよ。どうやら湧き水があるみたいだしね。でも念のため、飲むときは煮沸してから飲むようにしようか。そうだな。いやしかし、これで何の憂いもなくネネロボのところに戻れるな。本当に良かった。よし、では水を汲んで帰るぞ。ああ。